ストアイドルオーディションそれが私の次の目標なんですね私のファンを増やさないといけないですよね私のファンなんだかイメージが湧きませんきっと魅力的なアイドルがたくさん出場するんですよね その中で私を応援してくれる人がいるのでしょうかああ先輩ありがとうございます少しだけ勇気が出ましたそそうですよね

や、よくわからないですけど先輩の言葉なら信じます一生懸命やるのは得意ですそれしかできませんけど、はあ先輩 <laughs> 嬉しいですせ先輩それは構いませんけどいきなり取らなくてもいいのにうん恥ずかしいですねでもファンになってもらうためなら 私のどういったところを好きになってもらえたのでしょうか 先輩どうかしましたかはあ、先輩が何を考えているのか当ててもいいですか他のアイドルの投票数ならランキングを見ればわかります私の順位が低いことはもちろん知っています それでも私は悔しさより嬉しさの方が大きいんです他のアイドルよりは少ないのかもしれないけどそれでもこんなにたくさんの人が私のことを好きになってくれたこんな私のことを応援しようとそう思ってくれたそれが本当に嬉しいんです そうですよ一人一人大切な存在ですそのもちろんファンの方々がたくさんいた方がいいんでしょうけど。 がいいっぱいこんなところに私がいてもいいのでしょうかあわかりましたせ全然ダメだった先輩も。 がっかりしてるかなねそこのあなたえお名前を伺ってもよろしいですかかカツラギリリアですカツラギ聞いたこともありませんねフォロワー数は何ですかこれ少なすぎます <laughs> 純粋な疑問ですがなぜあなたはここにいるのでしょう すみません率直に申し上げますが身の程をわきまえた方がよろしいかと今日足を引っ張っていましたよね自覚はありますかははいごめんなさいあなたこれだけ言われて文句の一つも返せないんですねみんなの足を引っ張ったのは事実ですからだからごめんなさい 次はもっと上手にできるように頑張ります <laughs> これは善意の忠告ですがあなた才能ないですよさっさとやめることをお勧めしますそれも分かっていますそれでも私はアイドルになるって決めたんです いらない目ですねあ,あそういえばあなたにもプロデューサーがついているんですねあは,はいとっても優しい人なんです見る目がありませんねあなたと同じで才能がないえそしてそれに気づかない 頭も悪いのかもしれませんね<笑><笑>撤回してください先輩の悪口は許せませんあら私は事実を指摘したまで怒る理由がありますか <laughs> 事実じゃないですだから撤回してください <laughs> 悔しいですか でも、お話になりませんね。あなたと私ではレベルが違う。立場をわきまえなさい。<laughs> それでは。何も言えなかった。今の私が何を言っても、それを証明できない。私には、 才能がないから何を言われてもいいと思ってた。だけど私のせいで先輩が侮辱されるのは許せない。だったら今のままじゃダメだ。 違う,違うあと鋭くあとスムーズにははい何でしょうかえいえ特に何もないですけどえっとレッスン続けますね 何か何かつかめそうなんです先輩私勘違いしていたんです今まで他のアイドルに分けても心のどこかでこう思っていました仕方ない みんな私よりすごい人だからでもそれじゃいけないんですそんな心持ちでニアに勝てるわけがない先輩私は勝ちます次のオーディションも絶対に合格します してもう一回えっ先輩とど,どうしてここに 私に話を聞きに来たのうんご期待に添えなくて悪いけど私にもわかんないよ最近のリリアの様子が変なのはもちろん分かってるけど多分どっかで練習してるんだろうね隠してるつもりだろうけど。 リリアの好きなアニメの映画が昨日ちょうど公開されたんだ誘ったんだけど断られちゃったプロデューサーにも私にも何にも話してくれないんだね私には止められなかったお願いプロデューサーリリアを止めて今のあの子は 見ていて怖いよ。怪我をする前の私によく似てる。今日は休日。でも、休んでる場合じゃない。才能がない私が他のアイドルを超えるためには他のアイドルよりももっと頑張らないといけない。 それを証明するためなら私の体なんて壊れたっていいごめんなさい先輩うんいいよあっすみかちゃんおはようああおはようこんな朝早くからどこに行くのえっと ちょっとだけお散歩してくるねうんああそういってらっしゃい私はまだ眠いからもうちょっと寝るじゃあ行ってくるねうわああ眠眠うんあれ待ってお散歩 リリアって今日は確か完全休養日だったはずだよねまさか <laughs> あれなんか喉がなんか視界がふらつくダメもっと集中しないと を探してるんだけど見つかんないな <noise> 先輩ウフさっ 悪い子でごめんなさいそれでもどうしても私はででも <laughs> 先輩を悪く言われたんです 先輩には見る目がない私と同じで才能がないってここまで言われたんですここまで言われたのに私は言い返せなかった先輩がそう言われてしまうのは私の実力が足りないからです 私がもっとすごいアイドルだったら絶対にそんなことは言われないだから私は早く見せないといけないんです先輩の見出したアイドルがちゃんと結果を出しているところえ私のせいなのに で,でもはい今みたいにですよね先輩 考えてませんでした。 だって《1週間あれば治ると思う》そそっかよかった重い怪我じゃなくてえっとそのごめんねごめんじゃないよいっつも無理ばっかりしてこごめんなさいオーバーワークは良くないってプロデューサーにも言われたでしょ 今怒られましたミリアこれが大きな怪我だったらしばらく動けなくなるんだよそれどころか夢が叶わなくなるかもしれないんだよすすみかちゃん本当にごめんなさい 私何にも分かってなかったでももう大丈夫一人で無理するのはやめる私は先輩を信じるからあれ先輩どうしたのでしょうか に疑わなくてもちゃんと寮でのんびりしてますあ反省したのであ先輩よかったらこれ食べてくださいそのやることがなかったのでお菓子を作ったりしてました まだ走ったりとかジャンプしたりは難しいですでももう普通に歩くのは大丈夫ですはい、はあ、でもやっぱり何もできないのは不安ですねこうしている間も他のみんなは頑張ってるって 思っ何でしょうか?》 こんな私を応援してくれてありがとう。